はい、
そうですか、そうですかね、ありがとうございます。まあ、一応ですね、今200ワットのそのままでね、出してるんですけどもね、そのちょっとマイクアンプがね、若干入ってるんですよ。はい、マイクアンプ入れてですね、やっております。
ジュリエット、ガーゴー、ティオン、パパ、ティアラ。ジュリエット、ガーゴー、ティオン、パパ、ティアラ、イスカ。CQ、CQ、CQ、CQ コーディネーター。こちらは岡山県の暮らし。ジュリエット、ガーゴー、ティオン、パパ、ティアラ。ジャパンスカーフォー、キノー、パパ、ティアラ、イスキノスジャパンオスカーフォー、キロー、パパ、シアラ。こちらはジュリエット、ホテルフォー、ノベンバー、ビクター、ヤンキー、ZH4NVY、山口は上よりどうぞ。あ、次行ってるのかな。ジャパンホテルフォー、ノベンバー、ビクター、ヤンキー、山口って呼ぶよね。ジュリエット、オスカーフォー、キロー、パパ、シアラ。やっぱりそうですかね。今日は入荷が悪いの、この辺で映ってもらってましたけどね、今日はね、一番もうやもやしか入ってきませんが、どうぞ。はい、了解です。ああ、お世話になります。54ですか。今これ756でやってます。756プロ2で出てるんですけどね。はい、こういったところで次回520で出てますんで、520ですね、出てみます。ZO4KPS ZH4NVI どうぞ。はい、了解しました。ZH4NVY ZH4NVYはい、了解です。ZO4KPS、こちらは ZH4NVY。これで今 TS520 ですね。はい、こっちで出てますけど、こっちの方が、よく飛んでませんか。どうぞ。ほとんど飛ばない。もう断トツにメリットがありますね。 S は9つより余計してますよ。合計3席でもどうぞ。あ、了解です。やっぱり真空管の方がパワーが強いんかな。ピークでこのなんかパワー計見て120ぐらい出てるかな。ピークで120です。はい、やっぱりあれかな、やっぱトランジスタより真空管の方がいいんかな。 ZO4KPS ZH4NVI どうぞ。 ZO4NVI ZO4KPS 真空管はトランジスタ問題じゃなくてね、パワーそのまま出てないに違いますかね。その7号もパワー出ておりますから、トランジスタは出てます。いやいやね、もちろん、感度が悪い、時により悪いじゃないしね、もう、悪気で違いますからね、今の場合はもう、全く気にせずな号数ですね、先ほどはね、なんとか聞いてるのを読んですけどね、全く違いますよ、どうぞ。あ、了解です。あ、そうですか。あ、アンテナが、あ、そうか、閉まった。これ、756は、あれなんですよ、コメットの、短縮ダイポールです。コメット短縮ダイポールと、こっちは、フルサイズのダイポールですよ。その差かな、どうぞ。コメットの何ていうかな、721、なんか3.5 がないんか、あ、7214181216メーターまで出るやつですね。何ていうか CHV の 5α です。どうぞ。コメットは C が出てますよね。うん、私もね、やめてくれそうなやつを持ってるんですよ、移動にね。もう、言うても、全く移動しませんけどね。このね、たまた見てたらね、もう古いの残ってましてね。もうほとんど使ってなくて、コメットのね、CHR、CHR72 って言ったかな。
そうなんですわ。長く聞いてね、数番組いろいろね、部位もありましたので、それが出てきました。はい、コメントね、懐かしいですね、コメントね。はい、頑張りました。あ、そのアンテナ違うもありませんね。どうやってもね、バチッと切れますよ。はい、そこの方がね、非常によく見ております。全然ね、まあ、急速でね、非常に食いにくい会社電波ですよね。頭はもう完全にね、ドーンと来てますので、はい、適当に聞いとっても、急に入ってくる本音ですから。あ、了解です。J4CKPSZH4NVY 了解ですよ。はい。あとそれと今今度FT101 かな、101をちょっと使ってみようかなと思って考えてます。はい。やっぱ使ってみて101より520の方がいいような感じですよ。J4KPSZH4NVY どうぞ。はい、了解です。J4KPSZH4NVY。そうですね、最近私この520使う方が多くなりました。7546よりですね、520使う方が多いになってます。まあ756もちょっとダイポールもう一本あげようかなと思ってます。はい、今ダイポールが1本2本 3本上げて、それとコメントになって4本ですね。はい、あと他のリグに取られてるんで、はい、方向もちょっと違うしですね。はい、そういったとこですよ。 J4KPSZH4NVY どうぞ。 J4NVYJ4KPS です。はい、まあもしねよかったらまたね、時代の時には756の方に時々切り替えるならね、切り替えてね送ってみてもらうとね、レポート送れます。やっぱり金属のリボンはね、余裕もあるんでね、パワー100でも100以上出てるからもう悪くありませんよ。はい、まあそれもあるけどもね、もうマルキーで全部強度が違いましたから、まあ言えばね、どうしようかな、500ワットぐらいの曲が、50ワットぐらいの曲を聴いてるような感じですね。そんな感じで聞こえましたから。いつもね、春が5つも違うとね、5つも違うとね、相当な出てるが変わってると思いますので、まあ、その今の状況は一番いいでございます。はい。ただちょっと上、一応はなんか、シックの方が立ちかけましたね。まあ、バリバリ言ってきましたから、まあ、必要はございません。はい。今日どうでしたか？もたい一家でね、まあちょっと安定はしているかなと思いますけどね、ちょっとこっちはまだね、7号が近づいてきましたんでね、ちょっと動向は心配になっております。 JOHNVYUHJOHPPSOGO。はい、了解です。J4KPSZH4NVY。そうですね、台風、まあ、こちらの方は、なんていうことなく良かったですけどね、そちらはちょっと心配ですね。ちょっとかかっとるんでですね。はい。こういったところですけど、これで今どんなですか？どうぞ。今までね、5-6どうぞ。あ、了解です。あ、56ですか。やっぱ若干ダイポール向きが90度違っとるんで、そのせいがあるかもしれません。どうぞ。あ、向きね、向きもそれはあるか分かりませんね。はい、どうもしました。今のはね、56ですね。
やっぱり5時まで帰られてね、最初の7号6からちょっと切り替えられた時ね、そのものは完全に号泣来てましたから、若干強すぎを伴っているのか分かりますけどね、その強すぎ以外の問題だと思います。はい、まあまあね、一番いいのはやっぱりその5時までの方が余裕があっていいと思いますね。まあ多分アンテナの離れてる方向もね、まあ東海に走っておいたらね、バキッといきますよ。それをね、大体日本列島に合わせて斜めに張ってます。北南にすると、ちょっと日本列島がずれるんでね、若干東寄りにね、お尻の方は東寄りにしております。そんな感じでやっておりますので、まあまあ一応北海道から近畿までは、一応ね、センターが通ってるからと思ってます。そんな感じでいきます。JH4NVY、JO4KPS、JH4NVY、あ、56のレポートありがとうございます。まあ、90度違っても、まあ、それなりに飛んどるんかなと思いますけど、はい。まあ、これは本当にどうなんかな、パワー的な、これ100ワット、本当に100しか出ないんかなと思うんですけどね、やっぱり真空管の方がいいんかなと思ってます。はい。こういったとこですよ。はい。カードどうしましょうか。J4KPS、JH4NVY、どうぞ。カードはこの間もらってるんでいいですわ。カードいただけるのはね、違うコードで私送りますから、じゃあ、やるからね、ちょっと私リグ自体でね、今これ200ワットのリグで出てるんで、いろいろね、50ワットのリグで発砲しますので、ちょっと一旦聞いてもらえますか、どうぞ。はい、了解です。ほじゃあ、聞いてみますんで、ちょっとワッチしてみます。どうぞ。ね、10秒ほどかかりますが、こっちから5秒読みます。どうぞ。はい、了解です。ちょっとなら、ワッチしてみます。了解です。J4KPS、JH4NVY。これでですね、やっぱシグナル若干落ちますね。でも57ぐらいです。756で57ぐらいで聞こえてますよ。はい。若干ちょっと S が落ちたかなという。なんか、若干ちょっと S が落ちたぐらいですよ。はい。あんまり、そう、なんていうか、極端には変わりません。どうぞ。JH4NVY、コール変えて送ってます。コールはね、コール変えて送ってますので、JH4 アルファ、ビクター、ビクター、JH6 アルファ、ビクター、ビクター、4W4、これもプラ